皆さんこんばんは、キズラ中崎です。もういいんじゃないでしょうか。あっちあっち、日本酒と、醤油でつぼ焼きです。ちょっといただきたいと思います。よっ、赤い。ちょっとね、だし汁を飲もうと思ったんやけど、それも無理や。ゆっくりいただきたいと思います。今日は海産物祭りプラス合鴨スモークもあります。久しぶりですね。お寿司極上です。わさびが入ってなかったんで、ネタに切れ込みを入れて握り直しました。まさか握り直すとは。そしてピヨピヨミニピヨ軍団にクリームな、なんて書いとったっけ。長崎では回転焼きって言いますね。一般的にピヨコが切れないように断面図がこんな感じです。バリナビーンズかな、いや分からんけど、なんせちょっとめっちゃ美味しそうです。後でゆっくりいただきます。今日朝ね、朝っていうか昼前バタバタ起きて現場着いて、人数が多いな。んー、どうした、どうなった、今日休みでした。私確認したつもりだったんですけどね。確認は何回でもしましょう。自分が損しますからね、私のように。で、魚釣りも行ったんですけど、ルアーをね一本しか持って行ってなくて、久しぶりでしたね。大体取れるんですけどね、400-500円で買った3グラムのちっちゃいルアー、投稿であげてますけど、味をね一匹しか釣ってないまま海の底に売買禁止しちゃってしまって、ゆっくりいただきたいと思います。デザートは、投稿いっぱいちょっと短時間重なってしまいましたんで、夜にデザート、トマトの何やろ、ドライフルーツみたいなやつを今冷凍してます。でプリンを、プリンやったんかなんか、美味しそうな見たことないような期間限定のやつデザート買ってきましたんで、そのトマトを散らばして投稿したいと思います。くーちゃん、あんたの見えとる酒はサーモンやな。ピチも器用に、またあらあら気になったですか。キャンディーと